はい、今日はですね、コストコで買ってきた犬のおもちゃをサラちゃんに渡して遊んでみたいと思います。ピザのおもちゃです。でそちらはね、コストコのカードですね。鳴き笛がね入ってますね。でこちらの方がドリンクバーのドリンクかな。なんかちょっとさっきと音が違う。結構どれも大きいよね。そのドリンクバーちょっと横に並べてみたらさ、サラちゃんとあんまり大きさ変われへんかもしれへん。でまた大きいのがこのね、ホットドッグ、すごい大きいんですよ。これ結構ね長い。サラちゃん見て、ほらホットドッグ。サラちゃんと大きさ変われへんのんちゃうかな。このねホットドッグが結構大きくて、これね結構ね長さがね、かサラちゃんと一緒ぐらい。サラちゃん、こんな大きなホットドッグあったら食べきれへんな。はい、このね、ピザのおもちゃもね、サラちゃんの顔と一緒ぐらい。いや、サラちゃんより大きいな。でそちらのね、このね、カード。これはね、一番サラちゃんの顔に合う大きさかもしれんね。サラちゃん、ほら、これコストコのカードやね。サラちゃん、取ってきて、これ。サラちゃん、ピザがお気に入りなんかな。大きいから持ってこれるかな。ちょうだい。さあ、ちょうだい。さあ、ちょうだい。頑張ってちょうだい。サラちゃん、ちょっとさ、大きいから噛みにくいかな。ちょっと大きいからピザを投げてもらいました。サラちゃん、ちょうだい。サラ、ピザ持ってこれる？ちょうだい。はい、かしこい、はい、かしこい。ピザ持ってこれる？はい、かしこい、はいはい。どっち回りですか？あれ？サラちゃん、ピザ諦めたん？じゃあ次はね、これしよっか、カード。サラ、いくよ。ほい、ピザかカードか。それは大きいやろ。結局なんか豚のおもちゃが噛みやすいんかな。はい、直します。はいちゃん、サラちゃん結局さ、直し出したら気になるんやな。ほら、ああパパがさ、おもちゃを片付け出したらさ、なんか気にしだしたね。